こんにちは。今日は VMAX です。久しぶりのホームセンター、何を買ったかっていうと、ファイヤーガムっていう、エキゾーストとかに使うシール剤ですね。で本当はね、ずっとファイヤーガムってあんまり使ったことなくて、ファイヤーガムって分かんないけど白いんですかね、色ついてるのかな。ちょっと前までっていうかね、前は信越化学のかな、信越化学のなんかチューブのやつもうね、名前が分かんないから買えなくて、名前が分かんないからもうファイヤーガムにしました。で昔使ってた信越のやつはゴム状に、透明なゴム状になるんですけど、耐熱性があってすごい使いやすかったんですよね。剥がすのも簡単だし、充填するのもなんかつまり隙間を埋めるのもなんか優れているような感じで、ぬるっとしててね、塗りやすいしね、指で塗るんですけど、塗りやすいし、すごい気に入っててずっと使ってたんですよね。所属していたレーシングチームで、みんな使ってて、でも品番がね、名前じゃなくて記号っていうか番号なんですけど、それが分かんなくて、ちょっと変なの使うよりもそれ専用のファイヤーガム買っちゃおうと思って、こっちの方が多分小さいし安いしね。これから今ちょっとビビり音が出てるんですよ、駅マニの接続部から。4本出しじゃなくてエンジンが4気筒で、それがまず2本になるのかな、これ確か2本と4本、一気に4本になるか、完全に一つのパーツで4本が1本になるのかな。それでそこの4本を差し込むと出るところがね、ビビってんですよで、確かにそこを押さえるとね、音止まるしね、スプリングもちょっと考慮したいところで、もうちょっとあれかな、きついやつを買う方がいいのか、ただチタンだからなっていう、むやみに強いのやってどうなのかっていう、こともあるし、とりあえず充填剤はシール剤はやんなかったんですよね。これやんなくていいのかなとか思ったんですよ。昔はやってたんだけど、なんとなく本当に調べもせずに今時のパーツシール剤とか塗らなくていいんじゃないかなって勝手に思って、とりあえずついちゃえって言ったらついちゃったから、でそれで乗ってたら問題もなかったんですけど、最近ちょっと気がついたら、やっぱビビってんなっていうね、ことが分かったんで、やっぱり塗りますね。でスプリングはAmazon で長さだけ調整して買ったらね、めっちゃ硬いやつでね、チタンの色になってて、いいじゃんと思ったけど、スプリングとしてめっちゃ硬くて全然伸びないんですよ。もうほんと硬くてね、こんな硬いとちょっとまずいんじゃないかなと思って使わないようにしてますでサイレンサーの方は無難にね、北子さんのやつを買って、そっちは普通に伸びるんで、それを使いました。でそっちはサイレンサー側は問題なさそうなんだけど、そっちも塗るけどね、4本が1本になるところがやっぱ振動が集まりやすいんだろうね。4気筒の振動がね、1箇所に集まるから。
1号さん、1号直売さんは今度は12月までお休み。ということで量販店からの裏道での帰りになります。利根川沿いです。結構好きな裏道です。誰も通らないです。右側利根川です。農道で大型車入れないね、これね、門があって、左が国道16号、もうちょっと今見えないですけど、左側にでかい施設が USS っていう、世界的に大きいオークション会場ですね。中古車、僕も2回行きました。1台買いました。この後一旦サイレンサー外して、その、1本の集合部分のね、接続部を外して、そこにファイヤーガムを塗って、これ今日はもうこれで走んないかな。熱いでないと固まんないんだと思うんだけど、熱い走ってるうちに固まるからいいやっていう月曜日走るんで、今日やんないと明日雨だから、あとリアキャリアをつけないといけないですね。明日は早く寝よう。じゃあまた。